それではですね、次の方のお題に入っていきたいと思いますけれども、オープンソーシャルとは何かということに関して、スライドはですね、言葉で皆さんには説明していただきましたけれども、ここに今日いらっしゃる皆さん、基本的にはデベロッパーの方々だと思います。で、デベロッパーの方々にとって、分かりやすいのはやはり、サンプルのアプリケーションということでですね、今日はパネリストの方々、それぞれ皆さんですね、おすすめの、サンプルアプリケーションを作ってきた方々いらっしゃいますので、アプリケーションを拝見したいと思っています。それではそうですね、どなたからいきましょうか。白石さん、白石さん、はい、お作りいただいたサンプルアプリケーションをご紹介いただいてよろしいでしょうか。私ですか。はい、わかりました。なんで私が一番最初かっていうと、多分一番ですね、お気楽な感じ で、簡単で、分かりやすいというところからだと思うんですけども、じゃあ、ちょっと見ていただきたいと思いますけども、はい、これです。皆さん、脳内メーカーって、ご存知というか見たらわかるかもしれないんですけども、すごい簡単な、ウェブアプリですよね。自分の名前を入れたら自分の頭の中が分かるみたいなアプリで、こうやって画像が出てきてます。これちゃんと綺麗に見えてるんですかね。あ、見えてますね。でこれは何が肝かというとですね、これ田中陽一郎さんの、ホームページ、プロフィールページなんですけども、ここを開くとですね、勝手に自動的にですね、脳内が出てくるといったところです。で、今度は私の、ページになりました。あ、ちなみに子供の写真は僕の子供なんで、どうでもいいですね。可愛いですね。また何でもいいですけど、はい。そういったところでですね、はい、こうやって自分のプロフィールを保管するような感じでですね、ポンと乗っけれると。だから他の人のページを見たら他の人の脳内が、見えるみたいな感じですね。はい。一番の肝はですね、これを作るに所要した時間がですね、20分しかかからなかったと。すいません、手抜きのアプリを作ってしまってすいません。はい、以上です。はい、ありがとうございます。20分で、オープンソーシャルアプリケーションを作れてしまうんだよというのが、一番大きなメッセージかと思いますけれども、簡単にオープンソーシャルアプリケーションを白石さんに作っていただきました。じゃあ、次はですね、田中さん。田中さん、はい、先ほどもオープンソーシャルの意義ということをお話しされてましたけれど、それをなんか実感されるアプリケーションを作られたようですけれども。そうですね、ご紹介いただいてよろしいでしょうか。はい、実は昨年私コミュスケというサービスを立ち上げまして、ご存知の方いらっしゃるかどうかちょっとわからないんですけれども、ちょっと聞いてみましょうか。はい、田中さんが作られたマッシュアップのアプリケーションのコミュスケ、ご存知の方いらっしゃったら手を挙げていただいてもよろしいでしょうか。あ、はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。いろんなコミュニティが、存在、最近こうポコポコ増えてると思います。例えば Java のコミュニティだったり Ruby のコミュニティだったり、あとはいろんなこう勉強会が結構盛んに行われているんですね。そういったものを地図上で、表示をして、こうどんな勉強会が行われているのかっていうのを知る、で知った後は実際に行ってみて参加してみるっていうようなサービスを、去年作りました。こんな感じですね。でこのサイト、とても結構頑張って作ったのでカラフルなんですけれども、かなり重いんですね。あと認知度も、残念ながらっていう感じなので、これを実は、オープンソーシャルを使って移植をしてみました。田中さん、コミスケの方まだご存じない方も少しいらっしゃったので、はい、もう少しコミスケの機能の方をお勧めいただいたらいいと思うんですけども、そうですね、いろんな勉強会や会合がコミュニティがあると、はい、でそれを、地理情報にマッピングしているのが、このコミスケの特徴ですね。はい、地図で見ると、どこで勉強があるかは、パッと見で一目で分かるというのが大きな特徴でしょうか。はい、そうですね。あとはここにいっぱいコミュニティがこう並ぶんですね。 Mac のドックみたいになってますが、もうこの時点で、あ、こんなにコミュニティがあるんだっていうのをこう知ることができると。あとは、今日以降、今日から、どんなイベントがあるのかなというのをこう一発で検索ができるんですね。コミュニティを、閲覧したり、あるいはその時間、時系別にですね、イベントを検索できたりだとか、はい、ということも特徴の一つ。
こう日付ごとにイベントが並んでいます。でこうクリックすると詳細が出てきて、まあ今の天気、今名古屋は雨なんですね、こういうのが見れますと。で、もっと詳細に知りたいなという時にはこうウィンドウが出てきて、例えば場所ですとか、そこの場所に行くための最寄り駅ですとかというものが出てきます。であとはこの、イベントに対していろいろ書き込みができるんですね。こんな風に付箋を貼ることができます。これで、こう興味を持っている人にコミュニケーションしてもらおうというふうに考えていました。ただあまり認知度がなかなかこう使ってもらうっていうのが難しくてですね、残念ながらそれほど賞はいただいたんですけども利用者は増えていないというような現状です。で、先週の日曜日ちょっと頑張って作ってみたのが、これはコムシケの オーカット 版ですね。オープンソーシャルの API を使ってオーカットという Google がやっている SNS 上で、作ってみました。このようにさっきと一緒ですね、イベントの一覧が出てきてクリックすると拡大されて、この場合だと新宿で勉強会が行われるっていうのが分かります。でイベント情報として名前と告知ページへのリンク、あとは時間ですね。で、特徴的なのはさっきのコミュスケのサービスにない機能として参加者の一覧をここで出せるんですね。で今私このイベントに参加するようにしているので写真が出ています。例えば他のイベントに参加すると、こうすると私が参加するというふうに登録されました。で、登録された情報は実は私のプロフィール画面に脳内メーカーの下の方に、少々お待ちください。こんな風に出てきます。なので、コミュスケのオープンソーシャル版を皆さん登録していただければ、自分のプロフィールに自分がどのイベントに参加するのかっていうのを簡単にこう公表することができるという風になっています。で、今オーカットで動かしているんですけれども、この、コミュスケアプリそのままハイファイブという別の SNS サービスで登録をしてみました。で実際に動くかどうかをやってみると、もう何にも実は1行も1文字も変えてません。もう全く同じように動くんですね。さっきと同じですね。でここでイベントに参加するっていうふうに登録してあげます。そうするとちょっと顔写真が違うんですけれども、参加登録がされました。でこれをオーカットの方でまた見てみます。全くこう同じコードがオーカットの上でもハイファイブの上でもそのまま動くということですね。そうですね。でここにさっき登録されたものが出てきました。なので SNS のサービスを超えてこう参加情報が共有できるというようなことが簡単に実現できるというアプリケーションですね。なるほど。つまり開発者の方は一つオープンソーシャルのアプリケーションを作れば、まあ、それが、オーカットの上だろうがハイファイブの上だろうが、あるいは、将来オープンソーシャルをサポートする他の、コンテナの上であろうが動くようになる。一度アプリケーション一度だけ作ればいいということを 実証したということ。そうですね。それに対してあまり ほとんど気をつけなくても普通に作っていれば自然ともう動いてしまったというところがやっぱりすごいところだと思います。はい、ありがとうございました。じゃあ外部の
Google 以外の方がですね、素晴らしいものをいくつも見せしていただいたので、Google の、エンジニアもちょっと負けてられないような感じがしますけれども、じゃあ丹羽さん、丹羽さんが作ったアプリケーションを見せていただいてよろしいでしょうか。はい。はい、私は、OCAD 上で動くオープン、ソーシャル API と、Google マップの、Google マップ API の、マッシュアップで、なんかいかにもソーシャルアプリっぽいのを作りたいなと思って、こんなのを作ってみました。まあ見ての通り、OCAD 上で登録した友達がそのままそのマップ数上で、マッピングされる、そしてその友達関係がビジュアライズされるというものです。友達のいる位置はどうやって拾ってきているんですか。OCAD上で皆さん住所データとか入れ、住所とか、まあ簡単に池袋とか入れてくれているので、それを Google マップスのジオコーディングというテクノロジーを使って、緯度経度情報に直して使っています。まあでも実は住所入れてない人が多いので、そういう人に関しては適当にマッピングしています。僕の住所も違うなと。はい、あ、そうですね。ちなみにこの友達って実はほとんどこのパネリストばっかりなんですけど、でこのつなが友達同士がつながっている線が、まあ友人関係を表しているんですね。はい、そうですね。なんでまあ僕の、画面で見ているので、基本的に全部僕からはつながっているんですけども、まあ僕、私の友達と私の友達のが誰がつながっているかっていうのも分かって一目で分かる。でなんか実はこういうのってミクシーを使って作ってみましたっていうのを皆様1回ぐらいお目にかかったことがあるかもしれないんですけども、それって結構特殊なことやんなきゃいけなかったんですね。なんかミクシーから友達情報を取ってくるみたいのって、まあ、やっていいのかわからないんですけど、結構特殊なことをやってスクレープしてきたんですけども、今回このアプリケーションって本当に Maps API とソーシャル オープンソーシャル API を使ってちょろっとそれ組み合わせただけで簡単に作れてしまう。もう全然プログラミングと呼べるかどうか分かんないぐらいだったんですけど、簡単に、まあ、こんなのが作れちゃうっていうのがちょっと自分で驚きでした。はい、ありがとうございます。まあ、友達関係、友人関係をですね、ビジュアライズする、友人関係を利用するということもオープンソーシャルを使うと非常に簡単にできるということを、まあ、示していただいたと思います。それではもう一人のエンジニアである、 Google のエンジニアである向井さん、向井さんの作ったものをお見せいただいてよろしいでしょうか。画面出ましたね。僕のはですね、あんまり大した手間がかかってないんですけれども、Twitter っていうウェブサービスがあるのはご存知の方多いと思うんですけれども、それの、なんていうんですかね、まあ、ビューアーみたいなやつです。これ、私がの友達の、まあ、リストがオーバーって出てるんですけど、まあ、普通に見えるようになっているという感じです。例えばここで、とかやると、まあなんか、出てきて、こっちリロードすると普通に読めますねみたいな。でまあこれは iGoogle のガジェットの API、 ガジェットの機能を使うとまあ大体できるんですけど、ちょっと特殊なのが、自分の Twitter の方の ID を、ソーシャルネットワークの、まあさっきのパーシステントデータとして保存してあるので、私の、これちょっと田中さんにご協力いただいたんですが、私の多かった、まあ、これ多かったので、多かったの友達でこのアプリケーションでその Twitter の ID を登録してくれている人が、まあここに出るようにリストされるようになっていて、でこれをまあクリックすると、あ、出ますねって感じで、まあ緊張しているという話とかが見えるようになるというような、まあちょっとこの辺がすみません、iGoogle のガジェットでまあできるかどうかでいうと、まあ頑張ればできるかもしれないですけれども、まあ難しいようなことが簡単にできると、そういう、アプリケーションです。Twitter、まあ、他のソーシャルサイトの友人関係も OCAD 上、まあそれ以外のソーシャルサイトに簡単に反映するようなアプリケーションを、すぐに作れるというのが、まあ、オープンソーシャルの特徴だと表している、サンプルかと思います。それではですね、まあ、これまでお見せいただいたアプリケーションとまた趣向の違うものを、川崎さんがお作りいただいたと聞いておりますけれども、お見せいただいてよろしいでしょうか。はい、リクルートで川崎はですね、ローカルサーチ、こっちはハイファイブですね、ローカルサーチ、ロケーションとか場所の情報のソーシャルブックサービス、どこ行くというサービスをに取り組んでいるんですけど、それについて今日が本邦初公開になるんですが、
ちょっと画面出てるのはユースケの脳内ハイファイブバージョンですね。あの欲と悪ということでなっています。ごめんなさい。でどこ行くがですね、どこ行くっていうのはこうお店とかが探せるそのダイヤモンド表参道、お店とかが探せるサービスになってるんですけど、これ普通に AJAX とかを使って実装してある仕組みになっています。で今日この場所が本邦初公開なんですけれども、このどこ行くアルファサイト、アルファテスト用のサイトがあるんですが、そちらでシンリグを使ってですねオープンソーシャルのコンテナ機能を実装してみたという話です。ベータドコ .jp サンドボックスと、ベータドコ .jp サンドボックスという URL になってるんですけれども、でこれはですねキャンバスモードのガジェットになっています。でここの電話番号が03-5467-2111だそうなんですけど、ここかな、この枠内がオープンソーシャルのガジェットになっています。この枠は普通のどこ行くのサイト、アルファサイトになっています。でこちらでお気に入り、そのソーシャルブックマーク機能なのでお気に入り登録ができます。これで、ディベロッパー交流会、ちょっとまだこれアルファ版なので見た目とかちょっとまだ適当なんですが、追加と、ちょっと追加されたと。よいしょ。はい。今ちょっとダウンロード中ですね。で、キャンバスボードになっててですね、ちょっとプロフィールの画面とかまでは出てきてないんですけれども、もともとどこ行くのウェブサービスというので検索機能とかを実装してましたので、その REST の API 今まだ開発中なんですけれども、それとつなげることで、サーバー側を実装しています。でここで先ほど登録したものが青山ダイヤモンドホールドディベロッパー交流会ということで、どこ行くの本番のデータベースに一応つながる形にはなっています。でシンリグを使って実際に実装して公開したというのは国内の企業はまだあまりないのかなというふうに考えています。そういったRESTful API なもう事前準備中だったものを使っている関係もあって、パートナーさん CMAX さんというところと一緒に取り組んで、2週間ぐらいですかね、でサーバーの機能は動かすところまではとりあえず行ったと。まだこの後会員機能とか課題点はいくつか見つかってはいるんですけど、サーバー側も動かそうと思えば動かせる状態まで来ているよということがこれで伝えられればなと思います。はい、ありがとうございます。今までの、皆さんにお見せいただいたサンプルアプリケーションはガジェット側のものだったんですけれども、川崎さんが今お見せいただいたのはサーバーサイドもですね、シンディグを使って、オープンソーシャル実装ができるんだよと。しかも、ここまでいったのに2週間ですか、2週間で作りいただいたという例でした。これで一通りですね、皆さんご用意したサンプルアプリケーション、お見せいただいたんですけれども、クリスの方から何かコメントありますか。に励みになるなと思います。いろんな国に行ってクリエイティブな形でアプリケーションが開発されるのを見ると非常に励まされる気持ちです。特に例えば脳内メーカーとか Twitter とかマッピングとか
非常に面白いアイデアだなと思って、こういったアプリケーションを見ていると新鮮な思いになります。どの国に行っても非常に新しいイノベーティブな形でアプリケーションが作られているなという印象を受けます。ですのでこういったタイプのアプリケーションを作りやすくすればするほど、つまり簡単に始めようという気持ちになりますし、このイノベーションやクリエイティビティが花開くんじゃないかと思います。はい、いろんな国に旅行しているので、そのいろんな国でのオープンソーシャルアプリケーションを見てきていますけれども、どこの国で見てもですね、オープンソーシャルアプリケーションって比較的敷居が高く低くて、作りやすいということを、話していますかね。それではですね、次の方のお題に入っていきたいと思うんですけれども、オープンソーシャルを使ったら、ビジネス環境といいますか、その取り巻くビジネスはどう変わっていくのかということについても少し、話をしたいと思っています。でここでですね、後藤さんが最初に、見せていただいたスライドをですね、思い出したんですけれども、その日本のソーシャルサイトは大きなロングテールを持っていると、お話ししてくださいました。でこのあたりのこと、それから今後どういう展開になっていくかという予想も含めてですね、後藤さんちょっとお話しいただいてもよろしいでしょうか。はい、先ほど、その日地型のものが多いという話をしたんですけども、ちょっと僕のじゃあコンピューターにスイッチしていただけますか。ちょっと米国、皆さん日本の例かなり多く知っていると思うので、いくつか米国の例をお話しますと、かなりその特定ジャンルにフォーカスしたSNS、SNS といっても人と人だけが、テーマにされるのではなくて、一つの何かのテーマに対して人が情報を提供するといったことが多く行われていると。例えばこの先ほど、お話ししました Ning なんですけども、これもだいぶ僕 3,4 年前から使ってるんですけども、実はこれ我々のオフィスの中でのランチマップを作ってるんですよ。でみんながランチに行った後に、今日ここ美味しかったよっていうのを、Google マップと連携して、これも3クリックぐらいでこのぐらいできるような仕組みを持っているんですけども、こういうことが今我々オフィスの中だけで行われているものが、実は他の、情報も取ってこれてできるようになってくるというのが、例えば一つの例でありますと。かなりニッチですよね、ランチマップって。ただ非常に新しい人がジョインしたときに、ここでこういうのを食べれるんだとかっていうのは結構みんな、重宝して使ってもらったりしていますと。それとあとはですね、いくつか最近見ている中でやはりそのガジェットの、これもまたニングなんですけども、いろんなガジェットをテーマにしたような、ギャラリーといったものがどんどん増えていくと、これを、オープンソースにするのかどうするのかわからないですけども、どんどん使っていくような、みんなでこれを使っていくような仕組みができるだろうと。で最終的には、大体こういうのって最初コンシューマーから流行ってきて、実際かなりそのこなれてくると、じゃあビジネスサイドで使おうということになって、最終的にさっきセールスフォース .com が彼のプレゼンの中に入っていたんですけども、いわゆる SaaS 型で今やっているものなんですけど、そういったところでのビジネスへどんどん使われていくのが数年後になっていくのではないかなというふうに僕は思っていますと。でこの他も実際いくつか面白いのがあって、これも米国で結構有名だと思うんですけども、本棚型の SNS ですよね。これは本っていうテーマに対して、皆さんがこう人がつながっていくといったところで、ここにはこれはアマゾンが投資してるらしいんですけども、そういったことがどんどん広がってくると、最初は、みんなその1エンジニアが作ったような小さなサービス、あるいは小さな、プログラムであっても、最終的にどんどん拡張していって、ビジネスにつながっていくのではないかというふうに僕は思っていますと。言ったところですね。はい、はい、小さなアプリがどんどん拡張して、大きなビジネスにつながっていく可能性が出てくるという、話ですね。白井さん、何かご意見がありそうな感じですけれども。そうですね、ビジネスアイデアっていうか、オープンソーシャルに関してですね。でオープンソーシャルで動いているアプリはソーシャルアプリと言われるらしいですけども、それをちょっと自分で作ってみてですね、感じたのがですね、自分のアプリを使っているユーザーがですね、ちゃんとパーソナリティを持っているっていうのが結構新鮮でした。自分のアプリを使っているユーザーの名前は何なのかとか、タバコを吸う人なのかとか、あといっぱいありますね、女性なのか男性なのかとか、
そういう情報をですね、しっかりプログラムから取れるわけですね。これがこう結構まあ重要なところじゃないかなと思っていて、要はこうまあ SNS っていうプラットフォームは結構こうユーザーが好んでですね、自分の思考とかフェイバリットな部分とかですね、さらけ出すような環境だと思います。でそういった情報にアプリケーションからアクセスできるということは、自分のアプリケーションのユーザーはですね、まあ、ある特定の個人であるという結びつけが結構簡単にできるわけですね。でまあこういう前提で、まあどういうふうにこれからアプリが進化していくのかなと考えたところ、まあいっぱいあります。例えばですね、アンケートとかですね、世論調査とか、この人はどういう意見を持っているみたいなのをですね、まあみんながこう投票してくれて、で、まあ1人の人が2回以上投票しないみたいなことは簡単にできるようになると。あとまあ、これはもうミクシーとかでも結構こういう使い方してるのかなと思うんですけど、出会い系サイトとか、まあ、SNS ですね、登録されたこうフェイバリットな情報をですね使って、出会いに特化したソーシャルアプリを作るみたいな、そういうのも結構できるんじゃないかと思います。まあ、他にはですね、まあ、この、まあ、自分を使っているユーザーイコール誰か特定の個人だっていうのをこうどんどん考えていくとですね、まあ、もっと面白いことできるんじゃないかなと思います。例えばもう、まあ、仮想的なまあ、この人用の銀行口座とかをこうプログラムで作ってみたりとかですね、この人は銀行口座今いくら持っててとか引き落としたりとか、まあ、これ単なる例なんで遊びかもしれないですけども、まあ、あとはこうコミュニティってあるじゃないですか、ミクシーとかで、であれはまあミクシーが用意したああいう枠組みですけども、あれをこうもっともっと進化させたら仮想的なこう会社組織みたいなのとかこうなんか作れちゃったりしないかなとかいろいろ考えてます。社長はまあ、ID 誰々さんとか、部長は ID 誰々さんとか、まあこういった感じでですね、まあ個人というところでですね、どんどん可能性が広がってくるんじゃないかなと思っています。うん、今までの、アプリ環境と違うところは、そのオープンソーシャルアプリの場合、そのアプリを動かす相手が特定できる、アプリを動かすユーザーが特定できる、まあ、そういう意味でその質的な違いがある。だからアプリケーションの質が向上する可能性あるんじゃないかと、まあ、例えばそのアンケートだとか出会い系だとかいうことに関して、まあ、そういったアプリに関してその質の向上を見込める、まあ、他にももっとあるかもしれませんと。でそのコミュニティ自身がこう進化していく、まあ、起爆剤になるんじゃないかということですよね。そうですね、はい、ありがとうございます。はい、まあ、そのオープンソーシャルベースのアプリケーションをですね作っていくことで、その今までと違う環境をもたらされてくる可能性があるわけですけれども、まあ、同時に心配なこともいくつかあるんじゃないかと思っています。でオープンソーシャルが出てきて、そのオープンソーシャルアプリケーションを普及するにあたって、まあその心配なこと、それは何かあるかというのをご意見のお持ちの方いたら聞いてみたいと思いますが、あ、白石さんお願いします。ちょっと今のところなんですけども、ちょっとクリスさんにも聞いてみたいんですけども、プライバシーとかセキュリティとかの問題が少し気になっています。今のオープンソーシャルの API だと結構情報をガンガン外部に出せていくので、まあ、プライベートだと思っていた情報がどんどん外に出ていってしまうかもしれないとか、まあ、そういったところがまず一番こうちょっと気になりますね。あとこう日本人がなのかもしれないんですけども、 SNS ってすごく閉じた世界だと思っているから、ちょっとガードが緩いというところがあると思うんですよね。だから普段引っかからないようなフィッシング詐欺みたいなのにも引っかかりやすい。例えば人気のあるガジェットにすごくよく似た、違う悪意のあるソフト、悪意のあるガジェットとかがあったとしたら、まあ、あまりガードせずにこう入れてしまう可能性もあるんじゃないのかなと思っています。まあ、他にもいっぱいありますね。こうメッセージを送る機能とかを悪用してこうメッセージスパムとかやられたりとか、そういうことがないのかなと思っていて、でこういう防護策って個々の SNS コンテナに任せっきりだと絶対まずいと思うんですね。SNS コンテナごとに、違 う, こうセキュリティ対策をこうアプリ側が取らなきゃいけなくなってしまうと思うので、そこはこうオープンソーシャルの API の方でしっかりこうセキュリティを規定していただきたいなとは思っています。うん、まあ、個人情報がまあ流れる可能性があるんじゃないかという懸念があるということですね。はい、クリスの方で、何かそのセキュリティに関して、まあ、意見というか答えありますでしょうか。Well,
まず第一にセキュリティというのは一般的にまた大変重要です。オープンソーシャルの開発のコミュニティの中では重要されています。 Google もそうでありますし、パートナーさんも重要視しています。まあ、それを申し上げた上で、まあ、少なくとも今のところ私が見ている限りでは、まあ、共有化された責任であると、スペシフィック Google ですとか、スペックのインプリメンターと、あと実際にソーシャルネットワークのサイトを構築している側、両者がですね、データとして本来であれば共有してはいけないものを共有しないようにと、例えば OKIT、まあ、Google がの初期のコンテナということでのオープンソーシャルの取り組みでありますけれども、アクルスというのがありまして、アクセスコントロールのアクセス制御のメカニズムを提供しています。それによって具体的なデータを共有することを防御すると、まあ、ユーザーが公開したくないものについて守るということであります。まあ、独自のポリシーがありまして、それを制御することができるんですね。他のコンテナであれば、まあ、類似するポリシーを展開して、まあ個人データとしてどれぐらいをまあ公開していくかということを制御していくことができると。まあ、例えば、まあ、プレゼンテーションの方を読み戻してもいいんですけども、2週間ほど前にインドで具体的な OKIT のミーティングが行われました。まあ、これは OKIT のローンチをオープンソースを使ってということで予定してるんですね。まあ、様々なプロフィールのフィールドを洗い直しまして、まあアクセスすることができる公開されたものと限定されたもの、いわばプライバシー、個人情報のプライバシー問題として公開されていないもの、住み分けをしました。ですから、その前倒しで、まあ、どういうフィールドがアクセスできるのか、API を通じてアクセスできないのかということを洗い出すことによりまして、SNS の中におきましては、もちろん SNS のサイト、それ以外もそうでありますけれども、その辺におきましてはですね、どのようにしてデータアクセスを実装していくのか、ルール設定をどうするのかということによっては厳密に検証していただきたいと思っています。まあ、ちょっとトピックがちょっと変わっちゃうんですけれども、これは一般的に SNS のサイトの方の責任範疇であると。しかしながら、まあセキュリティがまあきちんとした形で API の方でも司る機能が必要であります。CAJA という CAJA という、これはスペイン語なんですけれども、箱という言葉なんですが、カジャでありますけれども、CAJA と発音します。code.google.com で見ていただきまして、この技術を試していただきたいと思います。この CAJA というのは一言で言うならば、 JavaScript のコードを守ることができるということで、オープンソーシャルを使ったアプリケーションを使った中で守ることができるということなんですね。まあ、この詳細につきましてはもう少し code.google.com の方で読んでいただきたいと思いますけれども、まあどう機能するのか、まあ、クリーン、まあ、言うなれば JavaScript のコードをオープンソーシャルのアプリケーションの中でどう、まあ、言うなれば殺菌化していくのかと、それによってアプリケーション上のですね、セキュリティをどう高めていくのかということをこちらの方で見ていただければと思います。もう一つセキュリティという観点から申し上げますと、まあ、そのまあ、セキュリティの高いデータのトランザクション、クライアントのアプリケーションとさまざまなホスト間におきましてのセキュリティをどう確保するかということなんですが、前にもこれを申し上げて OAuth、OAuth ですね、これはスペックの中でセキュリティの高いトランザクションを可能にするものであります。アプリケーションとサードパーティーのホスト間で可能とするという OAuth というものがあります。まあ、一般的にまあこういったような事例がいくつか挙げられますけれども、セキュリティがまあ大変そういった意味でオープンソーシャルのパートナーの中でも重要されているということと、さまざまな側面の問題をいろんな形で取り組んでいるということであって、もちろんこのプロセスとしては継続していかなければいけないというふうに考えております。まあ、個人データを個人のものとしていく、プライベートにしていく、また可能性としてまあ抜け道ですね、そういったものをなくしていく、もしくはフィッシングですとか、そういったようなまあ悪意のある意図のものでの参入をまあできるだけ緩和していく、低減していくということで、いろんな形での取り組みがされているというのが現状、実情だというふうに考えています。はい、ありがとうございます。プライバシーに関しては、まあ、オープンソーシャルのパートナー、各社で非常に興味があるところで、まあ、いろんな、レベルでですね、プライバシーに対する配慮を、まあ、行おうとしているということかと思います。多分、はい、
どうぞ。多分あの SNS のサービスなので、あの利用者が実際に悪意のあるアプリに出会った時にそれを報告する機構っていうのは多分作りやすいはずなんですね。逆にフィードバックをこう利用者が返していくと、でそれをこうフィードバックの量によってこのアプリケーションはもう利用停止にするとかっていうような仕組みも作りやすくなるはずなので、多分あのオープンソーシャルのコンテナを作るベンダーなりサービスの提供者っていうところがあの意図するところっていうのは結構あんまり敷居が高くなく実現されていくのかなっていうイメージはありますね。逆にそのソーシャルサイトの側でセキュリティ強化するのに便利な側面もあるということですね。そうですね、アプリケーションがもう登録されたらそれに対して掲示板なりスパムランキング登録できたりとかっていうような機能がもうデフォルトで用意されてて、それを利用しながら利用者がフィードバックをしていくなりっていうようなことは結構考えられるんじゃないかなっていう気はします。なるほど。他のパネリストの方から、もしご意見があれば。